お肉屋さんの話なんですが、そのお肉屋さんは、牛を飼うところから、土地区解体して精肉してそれをお店で売るという一貫生産直販をしているそういうお肉屋さんが大阪にありまして、そのご家族の物語を、撮ったドキュメンタリーなんです。で、冒頭ですね、最初から途上の仕事が出てきます。大阪にある小さな精肉店で牛を育て、家族で土地区してその肉を店で売る、まさに生産直販をこの時代に続けているという。今度土地区見学会があるから行ってみないかと誘われたのだ。2013年11月29日、いい肉の日に合わせて公開いたしまして、1年間もういい肉の語呂合わせでですね、よしその日に映画館の表で、北出さんのところのお肉をこう焼いて煙を出して匂いでおびき寄せようというので、そういうイベントでオープニングをしまして、そこから今1年半が経ちますけれども、おかげさまで映画を持ってこうやって全国上映を続けています。で、ちょっと時間がありますので、どうして私がドキュメンタリー映画にこだわっているのかという、なんでドキュメンタリー映画なのかということを最初にちょっとお話しできればというふうに思います。私はですね、まるで自分が映画を作ることになるとは夢にも思っていなかったんですね。大きな出会いとしては、本作のプロデューサーの本橋誠一という写真家で映画監督がいまして、彼の事務所の下で、スタッフをしていた時期があります。でもその時もですね、あくまでも本橋さんの作品作りのお手伝いという、思いでした。写真とか映像作品を作る人っていうのは特別な才能がある人がやるものと本当にずっとそう思っていて、才能とあときちんとした勉強をした人が、技術を身につけた人がやるものだというふうに思ってたんですね。ですから私なんてできるわけがないというふうに思って、結局その事務所を辞めました。でまた普通の OL に戻ったんですね。で OL に戻ってからなんです。自分でドキュメンタリー映画を作ろうって心に決めて、1作目の舞台となる岩井島に向かったのはですね。でその岩井島という今日 DVD もそちらで販売させていただいてるんですが、山口県の岩井島という小さな島がありまして、その島は、1982年に上関原発の建設計画が、持ち上がってから、今現在までずっとその原発建設に反対している島なんですね。で私は本橋さんの、映画の上映会のために岩井島に訪れたことがあったんです。本橋さんもですね、チェルノブイリの原発事故で被災した、村に住み続ける方たちのドキュメンタリー映画を、ナージャの村というのとアレクセイと泉という映画を撮ってまして、その映画の上映会で岩井島を訪れたんですね。でその時にですね、原発反対の島ということだけ聞いていたので、とっても緊張してたんですね。どんな島だろうかと。そして当時は国策としてですね、もう原発をとにかく原発計画を進めるというそういう大きな流れの中にあって、小さな島の人たちが、反対の声を上げていると、ずっと戦い続けているということを聞いたんです。でとっても厳しい怖い人たちがいるんだろうなと思っていたんですが、定期船に乗って島に降り立った途端、目の前に現れた人たち、じいちゃんばあちゃんたちというのがですね、本当に小柄な
ニコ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 したじいちゃんばあちゃんたちが、みんな声をかけてくれるんですね。お姉ちゃんどっから来たと、あんた若いなとか体でかいなとか言われながらですね、これ美味しいから食べてけ、酒飲んでけって言ってくれるんですね。でもうなんかその姿を見た瞬間、私の中で原発反対の島っていうのはどっかに飛んでいってしまったんですね。で私東京生まれ東京育ちなんですけれども、ふるさとに帰ってきたってなんかそういう気持ちになったんです。私にとってはふるさとみたいな島だという記憶に変わったんですね。で岩井島の人たちと岩井島でも原発反対デモっていうの、定例デモっていうのがありまして、毎週月曜日の夜島の人たちが集まって島の中をこう練り歩くデモがあるんですね。でそれにも一緒に歩いたんです。でも初参加で私はとっても緊張してですね、やっぱりシュプレヒコーンは上げるんだろうかとか、拳は突き上げなきゃいけないのかっていうドキドキしながら行ったんです。そしたら岩井島の人たちがこうわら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 集まってきてですね、今日は何を食べたとか、テレビであんなこと言ってたって言ってるのと同じトーンで原発反対をっていうデモが、歩きながらまるでお散歩のようなデモが始まったんですね。歴史的にはとっても厳しい反対運動が続いてきた中での、そうやって移り変わっていた形ではあったんですけれども、私その時に岩井島の人たちの原発に対しての思いってなんか分かるような気がするって思ったんです。でその数年後に私は岩井島の人たちと再会したんですね。でその再会がどういう再会だったかっていうと、地元のニュースで島の人たちがまた抗議行動をしていますというニュースで、大体 2,3 分のニュースだったと思います。そこで岩井島の人たちが現れて久しぶりに島の人たちを見たんです。でその時の島の人たちの姿っていうのは、私が岩井島で出会った姿とはまるで違ってたんですね。本当に必死な形相をしても、叫び声を上げて、ある女漁師は体に、ロープ巻きつけて、その先を台船にくくりつけて人柱になっている、もう本当に厳しい抗議行動の姿だったんです。で私はなんかもう胸が痛くなってしまって、なんか悔しくてしょうがなかったんですね。でその時にすごく思ったのは、岩井島の人たちが反対してるっていうことは言われるんです。で一番激しい姿は映し出されるんだけれども、なんで反対してるのかのなんでがわからないというか、これだけ体を張って守ろうとしているものって相当大切なものに違いないんだけれども、その大切にしているものが何なのかっていうことはそこにはニュースに載ってこないんですね。それからもう一つ、私が岩井島で出会った島の人たちの姿の記憶があるので、岩井島の人たちのことを最初に伝えられる姿が、これじゃ不本意だっていう勝手な私の思いがあったんです。島の人たちは反対したくて反対してるわけでも、反対のために生きてるわけでもなくて、ただただ自分の暮らしをしていきたいという中で反対せざるを得ない状況になったと。だけれども原発問題ということでくくれば、島の人たちは反対してますで終わってしまう。なんか問題を知るってこういうことなんだろうかというふうに思ったんですね。問題というフィルターをかけて岩井島の人たちを見るっていうことがなんか違うんじゃないかなと。で、そしてこのマスコミの報道っていうのは社会で起きている問題を、世に広く知らしめるっていう役割が使命があると思うんですけども、なんかそこでいろんな報道を見てるときにいつもちょっとした違和感を感じるのは、なんか問題を伝えるためにそこに巻き込まれている人、あるいは当事者が問題を理解するための手段として描かれてるんじゃないか、あるいは、そこに映ってる人からのある意味情報の搾取のような、そういう映像もあるよなっていうことがすごく気にかかってたんですね。映像って撮り手、あとそれを見る側の人間の方が圧倒的に優位なんですね。撮られる側は撮らないでほしいって拒否することはできても、でも一旦カメラを
回すことを OK してしまったらもうお手上げというか万歳というか、そういう中で取り手だったり見る側が自分の都合のいいところだけをつまみ食いしてないだろうかっていう、なんかそんな疑問が私の中に生まれたんですね。そういうところから私自身が、岩井島の人たちのがどんなことを大切にしていてどんな人たちなのかを理解したいという、そこから岩井島通いが始まったんです。ですからそれは大きな組織に属したりあるいは大きなスポンサーを持つということではなくて、私のできる範囲の中で、映画制作の活動をしていくっていうところから始まったんですね。で映像っていうのは当たり前のことなんですけれども、どの場所に立ってどの目の高さであるいはどのカメラの高さでものを見るかっていうことが、映像表現につながってくるっていうことで、海を挟んだ本州側から岩井島を見るんじゃなくて、岩井島の中に入って岩井島の人たちが普段見えている世界ってどんなだろうかと、島の人間にはなれないけれどもできるだけそこに近づきたいという、そんな思いで、私の映画制作っていうのはスタートした。忘れもしない途上に最初にまず一歩足を踏み入れた時に一番最初に感じた感覚何だったかっていうと熱気だったんですね。とっても暑かったんです。でもうその熱を感じた瞬間、私の中で冷たい場所、無機質な場所って描いてたのがポンと外れて、もうその後は瞬きするのも忘れるぐらい無我夢中で見ました。普段の日常では感じたことのないような濃密な命のエネルギーがこう充満している感じなんですね。びっくりしました。で後からいろいろ話を聞いた時にその熱の出どころはどこだったかっていうのがいろいろと分かったんですけれども、牛はノッキングした直後ですね、体温が2度ぐらい上がるそうなんですよ。実際牛が熱を放出してたということもあるというのを知りました。そして働いている方たちがですね、全身大汗かきながら仕事してらっしゃるんですね。夏場は長靴から汗が溢れ出るって言うんですね。1日の作業で簡単に2、3キロ体重落ちますと、そういう肉体労働